俺たちが通うのは私立桜ヶ丘学園。その生徒たちで溢れる車内はざわざわと騒がしい。車窓を流れる桜並木、いっぱいの春の色。楽しいことも悲しいことも何一つとして起こらない平穏な世界。これこそ10年前に彼女たちが守った世界。停車。次のバス停。乗客のほとんどが桜ヶ丘の生徒たち。その中に見知った顔を1名発見。おはよう後輩、今日もちっこいな。おはようございます先輩。にっこりと笑う小さめなサイズの女の子、安藤千和。俺たちの一つ後輩。この春に入学したばかりの1年生。知り合いのひいき目を除いても、まあ可愛らしい。車内の男子たちが少なからず彼女の乗車に目の色を変えるのもわからないではない。だが残念だ、異常に。その可愛らしい笑顔も挨拶も全てこの俺にではなく俺の隣にだけ向けられていることが。どう先輩、今日もお昼はおにぎりですか？うん、そうだよ。数少ない大好物の一つだからね。おにぎり万歳だ。笑う。そして指折り数えながら智弘は言う。今日のおにぎりは梅干しと昆布とおかかの3つだ。完璧な装備だろ。楽しいことのあまりない学園生活でこれだけが、おにぎり食べられる時間だけが俺の救いなんだよ。大げさに嘆いて見せていた。完璧。そうですかね。私としては鮭が欲しいところです。そっか、まずったかな。実はおかかと鮭どちらにするか悩んだんだよ。大変だ、なんだか猛烈に鮭のおにぎりが食べたくなってきちゃったぞ。選択ミスだったかもしれない。大丈夫ですよトア先輩、私のお弁当鮭のおにぎりあります。よかったら。え、いいの？はい、もちろんです。おい、どうかしましたか？いや、そういえば昨日もその前の日も千和ちゃんにおにぎりもらっちゃってるよね。俺今みたいに具の選択にミスっちゃってさ。さすがに毎日もらうのは悪いよ。それに千和ちゃんのお昼なんじゃないのかな。いえいえ、気にしないでください。トア先輩が食べるかなってたくさんおにぎり作ってきてますので。もしもし。そっか、たくさんか。じゃあ今日も甘えちゃおうかな。よし、がぜんやる気が出てきたぞ。にっこりとする。学校なんておにぎり食べに行ってるようなもんだからね。お昼の時間は一つの不備もなく完璧に彩りたいんだ。トア先輩は本当におにぎり好きですよね。美味しそうに食べてくれるから作りがいがあって私も嬉しいです。日本人ですからね、魂ですからね。魂ですか？ソウルフード、魂の食べ物。あ、これなんとなくゴスペルっぽいかもしれないぞ。ハレルヤ、神に捧げる感謝の歌だ。いただきます、
神に捧げる感謝の言葉だ。ほら、なんだか似てる。え？いただきますは食材に捧げる言葉じゃないですか？それと、農家の人たちへの感謝です。あれ、そうだったっけ？ああ、そんな気もするな。クスクス笑い合う二人である。眩しいね、羨ましいね。俺も入れてなあ、ちっこい後輩。もう一人のイケてない方の先輩も少しは敬えばいいと思いませんか？ああ。え、ため息？そんなに？そんなになのか？おはようございます。大嫌いな方の先輩。こちらを振り向く満面の笑顔だった。ちょっと、話しかけないでほしいです。あんまりですね、かわいい後輩。奏先輩は意地悪だから嫌いです。頬を膨らませる後輩だった。だから爽やかな朝の時間くらいは静かにしていてください。お願いします。なあ、ちっこい後輩、愛情の裏返しって知ってるか？ちっこいちっこい、うるさいです。じとめである。身体的特徴で人をからかうのは最低だと思います。そういうところも嫌いです。でも、だけど、じゃあ俺はどうしたらいいんだ？どうしたらって、そんなの簡単です。意地悪するのをやめてくれたらいいと思います。どうしてそんなに不満そうな顔をするんですか？ああ、俺は小さく首を横に振る。やれやれという具合に。わかった、わかりました。体のことを言わなきゃいいんだな。了解した。そして言う、笑顔で。しわっこい。細めた両目を安藤千和はさらに細める。名前で遊ばれるのはもっと嫌いです。やめてください。大切な名前なんです。小さいを表すちっこいと、千和の名前をもじってちわっこい。それはあだ名というか、小さな頃からのからかい言葉であった。子供時代から周りに比べて小さな体の彼女に対しての。それに結局体のことじゃないですか。先輩嫌い、大嫌いです。小さく舌を出す女の子安藤千和。とはに続いて、俺の幼馴染第2号。彼女は律儀というか、面倒見がいいとでも言うのか。どんなに凍えるほどつまんないことを言っても、いつも律儀に反応してくれる。俺の一日は、そんな彼女をいじり倒すことに終始する。嫌われないよう、泣かせたりしないよう。幼馴染同士にしかわからないライン上をふらふらと。ねえ先輩、教えてください。どうして奏先輩はいつも私にばかり意地悪するんですか？他の人には優しいのに。こんなの嫌です。おかしいです。チワは頬を膨らませていた。もっと私にも優しくしてください。じゃないと嫌です。私はちょっと先輩のことが大嫌いなままです。ダメだ。え、
可愛い子はいじめたくなるんだ。はい？なあ、チワ。俺は真剣な顔をする。はい。何ですかと。若干怯えたようにする。俺はな。はい。ごめんな。チワの怒った顔が好きなんだ。口を尖らせる。じと目で睨まれる。先輩、キモいです、先輩。一歩後退で距離を空けられた。小さな体をさらに縮こめるようにして。どうして奏先輩は奏先輩なんですか？難しいことを言うな。俺も知りたい。どうしてなんだ。隣の智弘を見る。そんな俺の視線を受けて。え、俺？あ、俺に聞いてるのか？そんなこと俺に言われてもな。苦笑いの智弘である。確かに難しい難問だ。どうしてかな。奏先輩もトア先輩みたいに優しい人ならよかったです。それって優しければ意地悪してもいいってことなのかな。どうしてそうなるんですか。私のお話聞いてくれてますか。それだから奏先輩は奏先輩なんですよ。嫌いです。ため息。やれやれとばかりに首を振る。ショートカットの柔らかそうな毛先が小さな肩の上でふわりと揺れた。ともひろ。なんだ、嫌われ者の幼なじみ。抱きしめてほしいのか。何を言ってるんだお前と目を細めながら俺は言う。嫌いと言われるのもなかなかおつなものがあるよな。気に入った。よし、もう一回言ってみてくれないか。あっちは。ものすごい嫌そうな顔をされた。でもいいか、今度は言葉とは裏腹に愛情を込めてな。ゴミにハートが見えるくらいがちょうどいい。心から嫌われたら立ち直れないかもしれない。俺はナイーブなんだ、こう見えて。気持ち悪いです。ドン引きされた。どうして奏先輩はそう気持ち悪いんですか。おい、智弘。なんだ、気持ち悪い幼馴染。慰めてほしいのか。それは否定できないなと首を振りながら俺は言う。どうしてかな。キモいよりも気持ち悪いの方がダメージが大きいことが時々あるよな。それはわからないでもないな。俺はキモいの方がダメージでかいけど。気持ち悪いはストレートすぎてむしろ俺にはご褒美だなんて。そんなよくわからないことをブツブツと智弘はつぶやいている。と、その時バスが急停止した。小さな悲鳴。同時にチワがその体をふらつかせる。このままだとこけるな。俺はちっこい後輩がこけないように体を寄せて支えた。手を差し伸べるのも何か嫌がられそうだと思ったので。ありがとうございます。チアは礼の言葉をくれた。俺の体に小さな両手でしがみつき、目を驚きでパチクリさせる。危なかったです。奏先輩がいないとこけちゃうところでした。
素直だ。いつもこんな感じならすごく可愛いけど。だがどうしてなのか。彼女にはちょっかいを出したくなってしまう。挨拶代わりに怒らせてみたくなる。一日の始まり、俺がチワをからかう。チワが怒って俺をじと目で睨んで見上げる。そしてチワが小さな体で背伸びをして、またか、奏で先輩は仕方ないですね。と言って唇を尖らせる。じと目のままで。先輩、嫌いです。大嫌い。と言って睨まれる。俺の癒しだ。清涼剤だ。愛玩動物だ。というのは失礼だけれど。まあ、ノリとしてはそんなところだ。不安そうに唇を尖らせた彼女は、ついついその小さな頭を撫で回したくなる。子供時代。お兄ちゃん、待ってよ。彼女がいつも俺の後ろにひっついてきていたからだろうか。置いていかないで、意地悪しないで。いつでも俺はあの頃は良かったと解雇してしまう。俺の体にしがみつくような形のままで体勢を整えるチワ。気持ちを落ち着かせるみたいに深呼吸をしている。大丈夫？あ、はい、大丈夫ですけど。俺に支えられていたのが不服なのか、唇を尖らせたままチワはうなずいた。反面、すぐに離れようとしないところもまた何とも言えない気分にさせられる。危ないな。何かあったのか？つま先立ちで車両の先頭を確認しようとした。わからないな。人が多すぎて見えない。子供が飛び出してきたみたいだな。高身長の智弘がそう言うと同時、バスは再び動き出した。そして運転手の漏らす大きめな独り言がここまで聞こえてくる。舐めやがって、ガキが。死にたいのか。俺を失職させるつもりかよ。当てつけか。運転席には防犯カメラがついてるしよ。俺か、俺が悪いのか。ブツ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 。不愉快な言葉だ。こちらの気分も悪くなる。車内の雰囲気も言葉の色に汚染され重くなる。そんな中、智弘がひそひそと言う。最近の大人は口が悪いな。まったくだ。でもな、昔はまったく最近の子供はってよく言われてたらしいぞ。そうなの？あ、それ私も聞いたことがあります。まるで仲間外れを嫌うみたいにチワが言葉を挟んだ。どこかの国の古代の遺跡にも石の壁や柱に落書きされるみたいにして、まったく最近の子供は言葉遣いがなってないみたいなことが残されてたみたいですよ。いつの時代も生意気な子供は達観ぶりたい大人の目には余るんだな。そしてその時非難された子供たちが大人になったら、次の世代の子供たちに全く最近の子供はと顔をしかめているのだろうか。時代は巡るな。それはそうと、チワ。何ですか？不思議そうに俺を見上げる。そんなチワに疑問を投げかけた。いや、いつまでくっついているのかなって。悪い気分じゃないけど、周りの目が少し気になる。チラリチラリと。
密着し合う俺たちに送られる視線がむずがゆかった。それにようやくチワは気づき、飛び抜くようにさっと離れる。足元に落としていたカバンを拾う。そしてすまし顔で言う。油断しました。不覚です。咳払い。スカートを叩く。前髪に触れる。身だしなみを整えるように。私としたことが、トア先輩じゃなくて、思わず奏先輩にしがみつくなんて。タイガー、いいことを教えようか。なんだ？いいこと？チワちゃんがいつもおにぎり作ってきてくれるの、本当は俺にじゃなくて、タイガーになんだぞ。チワが奇怪な声を上げた。いつも俺にくれる分に合わせてたくさん作って余ったから奏先輩にもあげてくださいって言って余分にくれるもんな。なんですかそれ。違います、違うんです。それはその、あたふたとしている。チラチラと焦った視線を俺に送りながら、でもさ、タイガには絶対秘密にしてほしいって念を押されるんだよ。あくまでも俺からのお裾分けって感じにしてほしいって。だったらバラしちゃダメじゃないか。チワを見る。すると、違くて。真っ赤になっていた。かわいそうに。目がぐるぐる回っている。大丈夫？倒れないよな。奏先輩は施設で暮らしてって、あそこはご飯も少ないから、お腹空いてるんじゃないかって。おにぎり、私、得意で、ソウルフードで。あわあわしている。ああ、もうかわいい。撫で回したくなる。同時、子供時代を思い出す。お兄ちゃん、私とあの子、どっちが好き？うむ。思い出とは格も美しいものである。個性とも美化とも言うが、だが昔は昔、今は今、心も世界も全てが変わる。チワは智弘を恨みがましく睨む。あ、ダメだ。どうしてバラしちゃうんですか？というように。ごめん。俺は頑張る女の子の味方でいたいんだ。全然味方してもらってる気がしないです。あのさ、チワ、俺は真剣な顔をする。なんですか。罰の悪そうにするチワである。もじもじしている。あのな、はい、結婚しよう。静かにしろ。運転手の怒声。次騒いだらつまみ出すぞ。びくりと震え小さくなるチワ。うん、感触持ちだな。まあ騒いでた俺たちが悪い。だな。まったく、最近の大人は。俺は智弘に親指を立てて見せた。
地は震えていた。怖かったのだろう。大丈夫大丈夫、あんなの口だけだからさ。分かってます。視線を足元に伏せる。どこか不満そうに。おにぎりのこと違いますから。ああ、奏先輩のこと嫌いですから。分かってる、誰だってそうさ。いや、誰だってそうなる。期待はしない、夢も見ない、そう決めている。俺たちを乗せバスは進む。町の中心、終着の桜ヶ丘学園に向かって。窓の外を見る。俺たちの住む町、その風景が流れていく。ここは桜あふれる古い町、三千町。桜の木と八百万の神々が根城とする大小さまざまなお寺が点在している歴史あること。かつては生活の要として利用されていた市電の線路、町中に張り巡らされたそれは今や廃線。同時に動かなくなった市電車両がそこかしこの廃線に放置されており、今や町を彩るオブジェと化している。そんな列車をキャンバスに町の芸術家が絵を描いたり、拾ってきた流木や草花で着飾ってみたり、それら町の象徴として利用され、町の外から、あるいは国の外から観光客が絶えない。そんなこの町にはちょっと不思議な噂がいくつもあった。一つ、人語を話す猫がいる。二つ、その猫は夜の時間にとても不思議な魔法を使う。三つ、殺しても死ぬことのない不死者と人間が遠い昔争っていた。四つ、過去と未来をつなぐ蒸気機関車がどこか廃線の上で静かに静かに眠っている。五つ、猫たちだけがのんびりと暮らす太陽の眠る国がある、などなど。数え始めればキリがない。長い歴史のある町だ。どれだけの人が生き、どれだけの人が死んでいったのか計り知れない。その数だけ物語がここにはあったのだろうか。夢や希望や楽しいことや幸せなこと、同じようにあっただろう不安や心配、恐怖や絶望。軽々しく口にすればするだけ嘘くささもなくなるけれど、ここでさらに噂話をもう一つ。人々の願いや祈りを大きな力の糧として、この町を、この町の人々を、そして世界を、そしてこの世界の未来をそっと守り続けていてくれた、そんな特別な存在があったという噂。特別な存在、それは数人の少女である。少女たちは願っていた。あなたたちの夢が叶いますように、私の言葉があなたの勇気になりますように、すべての人たちが勇気を持って、持って生まれたおとぎ話を全うできますように。命をかけてそう願い続けてくれていた。人の思いは特別な力となるだろう。言葉より雄弁に、涙よりも強い意志で。その力はもはや魔法に等しい。しかし今はもう、この町に特別な存在はどこにもいない。いや、特別ではいられなくなってしまった。そう言葉にする方がきっと正しいか。俺はバスに揺られながらチラチラと隣を見る。
そこには俺と同じように車窓を流れる桃色を静かに見つめる横顔がある。俺の可愛い幼馴染。俺たちだけが彼女の秘密を知っている。魔法、願い、祈り、夢、そして希望。自分の物語を生きるということ。特別な存在。安藤千和。彼女こそが噂の生き証人。かつてこの町を、いや、どころか人類の危機を救った元魔法少女なのである。